Welcome to Healing Mose。はい、皆様こんにちは、モーセ姫です。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。今日は8月の23日水曜日から9月の7日木曜日までの2週間リーディングをしていきたいと思います。本当は8月のマンスリーリーディングをしたかったんですけれども、ちょっと忙しくて取れませんでした。なので今回は8月の中旬から9月の上旬、いわゆるこれ暦じゃない暦で見てるんですけれども、暦の流れで見ていきたいと思います。今日ね、久しぶりにグランタブローするのでワクワクしてます。はい、今日選んでいただきたいのは、一番左の方が1番、真ん中の方が2番、一番右の方が3番です。こちらのカードから選んでいただいてもいいですし、その下のルノルマンカードのデッキから選んでいただいても大丈夫です。はい、1番の方、本当の自分に気づく。2番の方、新しい私。はい、そして3番の方、幸せの循環。はい、いかがでしょうか。それでは本日もどうぞよろしくお願いいたします。はい、1番の方、カードを出しております。はい、まずあの人のカードがファーストカードとして出ました。あの人が船をね見てるんですよね。で、船っていうのは何か動き出すとか旅行とか心に何か決めるとか、そういうことがあるので、あの人が今現在こうしたいんだとか、こうするつもりなんだっていうこと、それを実行するとか動き出すっていう時になってるみたいなんです。で、ちょっと先に説明しますと、あの人の下にクロス、十字架があって、船の下に花束、おそらく恋愛のこと、恋愛がしばらく動けなかったとか、それこそ運命的な何かに引き裂かれたような人がいらっしゃるかもしれない。でもそのことをお相手様は諦めているわけではなく、それに向かって、そこに向かって動き出そうとするのがまず感じたかな。そしてあなたはどこかっていうと、ここにいるんですよね。そしておそらく複雑な恋愛かなと感じましたので、あなたの上にはもう目の上のたんこぶみたいな感じで、奥様とかね、いわゆるどなたかっていう人のことがやっぱり頭から離れないのかなっていう感じがしています。そしてあの人とあなたは今現在距離がねとっても遠いんです。とっても遠い。でもですよ、でもあの人は動き出そうとしている。そしてあなた自身は気持ちが落ち着くような連絡とかを受け取ることができるって出ているので、私はこの2週間今の状況が辛かったり、例えば別れてしまったり音信不通になってしまったっていう方であれば、心安らぐようなそういう連絡が、この2週間であるのではないかと思っています。まずすごく
あの人とあなたの関係性をなんかすごくカードが言ってるような気がしました。そしてそうですね、この2週間の流れをね見ていきますと、やっぱりねあの人とあなたがこう重なり合うんですよね。そうなの、重なり合うし、道迷ったりとか悩んだりする道に星も一緒に出てるしね、何か決断すること、夢に向かって頑張るっていう風に出ているし、あの人はなんか時間をかけても頑張っていくんだっていうあの人のすごくこう信念とかそういうものが感じられるかなというふうにも思いました。で、流れを見ると、山が出ているので確かにスランプになってしまったりとか、なかなか進みにくいなってことがあるかもしれないんだけれども、こう忍耐、こう時間はかかるかもしれないけれども、もう少ししたらあなたにとってこう平和な安心するこう基盤みたいなものができてくるよっていうふうに言っているんですね。そして会社の中、友達、仲のいい友達っていうことも考えられるんですけれども、こうおしゃれしてこう出かけることもとても大きな気分転換になるかもしれませんし、なんかあなた自身がこういろいろイメチェンをするのもこういいのかなっていう感じがする。なんかこう着飾ってなんかパーティーに行くとか、バーベキューに行くとか、なんかこうそういう、こういろいろな人との出会い、そういうのも、いろいろなイベントとか、交流とかサークルとか、人脈とかが広がっていくのかなっていう感じがしています。そしてこの2週間で出会いを求めてる人、なんかすごくなんかねとってもいい出会いがあります。これは過去に出会ったことがあって再び出会うっていう感じもするんです。なのでなんかまた会いましたねみたいな、それこそドラマみたいなことがあるかもしれない。ぜひねこの2週間は積極的にこう人と会うことをこうおすすめしたいなっていう感じがしています。では、じゃあまずは恋愛のことはね、やっぱりこう出会いがあるとか連絡が来ると出ているので、やはりそこは楽しみな流れになるかなと思います。で、引き続き複雑な恋愛の人は、注意はしていた方がいいと思うんですけれども、すごくこう安心できるような状況になりそうです。そしてあなた自身が、まず自分で仕事をしている方、すごく頑張ってらっしゃるというふうに出ています。で、この2週間なんですけれども、こう今よりもねもっとこう手を広げていきたいっていう気持ちがあるかもしれないんだけれども、手を広げすぎると例えば資金面とか、例えばストレスとかそういうのがたまりやすいというふうに出ているので、今ぐらいこの2週間は今ぐらいのペースで行かれた方がいいよと、十分あなたには魅力とかお客さんがしっかりついてるよっていう風に出ています。そしてあなた自身が会社員ですっていう方、はい、会社員ですっていう方、ここに太陽月が出てすごいカードが出ているんですけれども、なんか最近なんか絶対うまくいくって思ってたことが
ちょっと挫折してしまったりとか、反対にあったりっていうことがあったかもしれません。もしかしたら恋愛のことがこの仕事にも影響が出ている人もいるかもしれないんですけれども、この2週間というのがあなた自身が仕事とてもワクワクすることとか、あなたから見た例えば新人の人、年下の人から刺激をもらえたりとかする可能性もあるのかなって思っています。なんかとてもね、人間関係良好という風に出ているので、そのあたりは良さそうです。あと金運のことを見てみますと、金運もちょっとね、ここ数日とかこの1ヶ月ぐらいは案外大きなお金が出ていきましたっていう風に出てるんですけれども、今現在は黒字傾向です。そしてこの2週間はデートとかお友達とね、交際費、そういうものにいわゆる使ってしまう可能性はあるんですけれども、非常に有意義な使い方ができるかと思っています。そして今週の赤ちゃんのことです。2週間になるんですけれどもね、ここに子供のカード、ここにコウノトリがあって、ご主人とあなたですよね。なんかそうですね、なんかどちらもなんかご主人にも近いし、あなたにも近いしっていう感じで、きちんとあなたと赤ちゃんが連絡を取れてるような、そういう感じがするんですね。そしてご主人も子供を欲しいとか思うことに対して前向きになってくれているって出ていますので、今週はご主人ときちんと向き合えるとか、赤ちゃんとつながっている時間、そういうものをとても感じたような気がします。なので可能性的にはね、子供なんか育ってねいくような感じもするかなって気がします。そういう意味ではこの2週間、まずねご主人が非常に前向きになってくれているので、今とてもいい時間が過ごせるような、そんな気がしています。じゃあ今から16日の流れ、16日間の流れを見ていきたいと思います。タロットと一緒に見ていきます。1番の方、タロットとルノルマンカードで23日から9月の7日までの16日間を見ています。まずこのねブルーの日はとてもいい日です。言っていきます。まず8月の23日も大吉です。あの人のカードとカップのエースもう大吉、とても幸せだと思う。そしていい日から言いますね。そして次いいのが28日月曜日、この時は鳥と正義が出てるので、もう真実の愛、素敵な人との出会い、楽しいおしゃべり出ています。そして29日火曜日もクローバーとワンドの6なので、嬉しい知らせがあったり積極的に出て吉。そして30日水曜日は星とコインの8が出てるので、恋愛でも仕事でもコツコツと頑張っていると認められますよとか、夢が叶いますよと出てます。そして次が9月1日からがすごいんですよ。9月の1日、棺桶とマジシャンが出ていて、新しい始まり、復活出ています。音信不通の人は連絡が取れる人もいるでしょう。そして9月の2日、太陽とカップの3が出ていて、もう大吉。
もうものすごく楽しい一日になるかと思います。そして9月の3日は月とコインの9が出てるので、精神的にも物質的にもとても満たされて幸せって思う日。そして9月の4日は今まで頑張ってきたことが形になって実る。そして9月の5日はワンちゃんとコインの10が出てるので、金運とか友情運とかむちゃくちゃ大吉です。そして9月の7日木曜日なんですけれども、木とカップのクイーンが出てるので、とてもリラックスができそうです。精神的に穏やかになる日と出てます。逆に気をつけてねっていうのが、まず24日の、木曜日、この日がなんかこう寂しい思いをするとか、旅行に行く人とかは気をつけてください。もしかしたら交通機関とか乱れる可能性があります。そして26日土曜日はなんかこう口は災いの元というか、なんか感情的になったりとかしないように。そしてもしかしたらあなた自身が疲れてるかもしれないと出ています。27日曜日、ややがっかりすること、なんかあれって思うようなことがあるかもしれません。そして次に気をつけてね、そうね、ここもかな。8月の31日、道とデビルが出ているので、安易な方向に行かないようにとか、悪い習慣をつけないようにっていうのがここ。あとこの9月の6日ですね。この日があなたのカードとコインの5が出てるので、仕事のこと、お金のこと気をつけてください。大きな買い物とかおすすめができないです。で、25日はですね、コウノトリと吊るされた男が出てるので、悪くはないよって、でも急がなくていいからねっていう、そういうメッセージとなっています。どうでしょうか。ちょっとね、少しでも見やすくなったらいいなと思ってしていました。じゃあ最後にね、これメッセージ引きましょう。これかな。はい、あなたへのメッセージ、パッション。やった。パッションが出てるので、これね、恋愛だけではないんですけれども、あなたにとってこれをやってみたいとか、やっぱりあの人と頑張りたいとか、例えば仕事を頑張りたい、赤ちゃんが欲しい、いろいろなことがあるかもしれません。その情熱がこのね、やっぱね、9月に入ってからがね、特に嬉しい方向に向かっていきそうな気がするので、ぜひともたくさんの幸運を受け止めてください。はい、これが1番の方へのメッセージです。はい、じゃあ2番の方、カードを出しております。まずあなたのカードがここにあります。そしてあの人のカードがここ。2番の方は何やらあの人との関係性が少し不穏な感じがするんですね。なんとなくうまくいっていない人とか、大きな問題がすごく時間がかかるような、そういう問題を抱えてる方がもしかしたら2番の方は多いのかなという感じ。そしてね、あの人にはもしかしたら奥様とかどなたかがいる可能性もあるという、なんかそういう三角関係の感じがまずしたんですね。そしてこれから2週間の流れを見ていくんですけれども、どうかな。これはね、熊、手紙、船が出てるので、なんか連絡とかですね、
そういう動きがあったり、もし今2番の方が転職活動とか、あとは旅行とか引っ越しを検討中の方は、何か動き出すような、そういう感じもします。そしてもしかしたらあの人との連絡、あの人からの連絡っていうのも来る人もいるのかなっていう感じがしています。ただ引き続き複雑な関係っていうこととか、何か表に出せない関係、そういうものは出ているので、秘密がバレないように、表沙汰にならないようにというところは出ているような感じです。そして今週はややお金が、出ていく可能性もあったりするのかな。そして勉強、なんかそういう自分が頑張りたいこと、いい本に出会ったりとか、いい参考書に出会ったりとか、なんかもっとこの分野を勉強してみたいんだっていう、そういうやる気モードになっていく人もいるかもしれません。そしてこの最後の4枚で見てるんですけれども、怒り、月、ライダー、釜が出てるので、今現在私は2番の方、恋愛とか問題があるっていう方が多いのかなって思ったんですけれども、その問題が今週何か解決する人もいるかもしれない。逆に今とってもうまくいってるっていう人は、突然のトラブルに気をつけてくださいねということをまず言えるかな。あとは今週旅行とか引っ越しとかする人は、ハードスケジュールにならないように、そこの部分は時間に余裕を持ったりして過ごしていかれるといいかと思います。そしてあなた自身がなんか大きな悩みを抱えてるっていうふうに出てるんですね。もしかするとあなたにお子さんがいるかもしれない。もしかするとあなたが赤ちゃんを望んでいるかもしれない。そこに対してとても金銭的な負担とか、そういうものに考え込んでしまっている、悩んでしまっているっていう可能性があるのかなというふうに感じました。なので少し免疫力が弱くなってるので、無理をしすぎないでくださいねと、まずは2番の方にお伝えしたいです。そしてじゃあ今週の恋愛なんですけれども、やっぱりね、いくら大きな問題があるとはいえ、お二人がやっぱりつながってるんですよ。きちんとつながってる。そして時間はかかるかもしれないけど、例えば付き合えるとか、復縁できるとか、結婚できるとか、そういうことが出ているので、やっぱり可能性的にはご縁がとても強い2人なのかなと出ています。そしてじゃあ次、お仕事のこと。あなたが自分で仕事をしているという方、ちょっとねペースを上げすぎている、頑張りすぎているような気がします。もうすでに安定の域に入っているような気がするので、むしろ今のペースで頑張るよりも少しペースを落としたりとか、しっかり疲れを取ること、それが大切かなと思います。いい口コミとか、そういうのもどんどん広まっていく、安定していくと出ているので、そのあたりはやや安心ができるかと思います。そしてあなたが会社員の方であれば、もうかなりいい感じですね。社内に好きな人がいたり、取引先にそういう方がいらっしゃるのかもしれないんですけれども、まず、会社の雰囲気がとってもいい、人間関係がとってもいい。もし今
就活とかされている方であればいい返事とか来そうだし、営業の方とかも大きな契約とかが取れそうというふうに出てるので、仕事運はかなりこれは絶好調と言っていいのではないでしょうか。そして今週の金運なんですけれども、はい、ここもいいですね。今まで欲しかったものが買えるとか、なんかラッキーな収入があるとか、友人のカードが出てるので、楽しい交際費とか飲み会とか、そういうところにお金を使うって出てるんですけれども、今週は基本的に非常に黒字傾向と出ています。そして2番の方の赤ちゃんのことを見ていきたいんですけれども、あなたのカード、ご主人のカード、なんとなくお二人が今本音で向き合えてない部分があるかもしれない。そしてあなた自身が何か時間がすごくかかっていたりとか、なかなか希望が見えなくてやや悲観的になっている部分もあるかもしれません。でもですね、あなたの横にはコウノトリ、そしてあなたの斜め下には子供のカード、そしてその下は太陽というカードが出てるので、もう赤ちゃんはかなり近くに来てくれているような気がします。ただ赤ちゃんが本当に行っていいのかなとか、金銭的な問題、心配をかけているなとか、そういうところが赤ちゃんが本当にいいのって言ってるみたいなので、ご主人と一緒にそういうね、金銭的な問題とかは心配しなくていいから安心して来てねとか、そういうことを言ってあげる。あとは2番の方の冷えに気をつけるっていうことと、あとしっかり免疫力を上げてあげる。そうすることによって赤ちゃんはとても来やすい環境になるかと思っています。はい、じゃあ今から16日の流れ見ていきたいと思います。はい、2番の方、カードタロットとルノルマンカードで8月の23日から9月の7日までの16日の流れ見ています。はい、まず陰日からお伝えします。8月の23日水曜日、大吉です。熊と運命の輪が出ていますので、あなたの運命がとてもポジティブな波が作られていくとか、あなたを大きくバックアップしてくれる人が現れると出ています。そして24日、木曜日、これは遠くから連絡があったりとか、突然の連絡、そういう可能性もありそうです。25日の金曜日、旅行とかすごく良さそうですね。旅行とか、あとは遠距離の人とか、なんか会えるとか再会ができるとか、いい旅行になるっていうことが出ています。そして次27日日曜日は家と太陽のカードが出てるので、家デートがすごく良かったりとか、結婚の話が出たりとかしそうです。大吉です。そして次28日月曜日はコウノトリと女帝のカードが出てるので、すごく赤ちゃんが来てくれるような予感もしますし、あなた自身の魅力がとても輝いていると出ています。29日火曜日はあなたのカードとコインのナイトが出ているので、あなたのペースで進んでくださいと。そして次31日の木曜日なんですけれども、魚と世界が出ました。もう金運とかアルコールとかセクシャルな面が大吉ですので、どうぞ積極的に行ってみてください。はい、次が9月の1日です。ワンちゃんとコインの3が出てるので、友達との楽しい時間が過ごしていけそうです。9月の2日はこの日はハートとコインのページが出てるので、
いい出会いとか楽しいデートとか、2人の関係がゆっくり進んでいくと出ています。はい、次が9月の5日火曜日。この時が花束とソードのページが出ているので、突然の出会い、連絡の可能性もあります。そして9月の7日木曜日、本とワンドの8が出ているので、恋が進展するとか連絡があるとか、仕事でも何でも嬉しい連絡を受けそうと出ています。逆に気をつけた方がいい日が3つありまして、まずは8月の30日、この日ネズミとソードのキングが出てるので、あなたの例えば上司だったり、ちょっとモラハラっぽい人とかいるのであれば、そういう人に振り回されそうな気がするので、少し距離を置けたらいいかなと思ってます。あと9月の4日、これ決して悪くはないんですけれども、道と忍者が出ています。焦らずに慎重にゆっくり決めてくださいと出ています。9月の6日が蛇とカップの5が出ているので、ライバルが気になったりとか、恋愛面でちょっとがっかりするようなことがあるかもしれません。そして書いてない日がいわゆるやや普通の日ですはい、26日は、あなた自身が地に足をつけてゆっくり進んでくださいねっていうこと。あとは9月の3日なんですけれども、ソードのクイーンとリングが出ているので、すごく仕事に集中ができるとか、そういう日になるかと思います。約束をしていたらしっかり守ること、それがすごく大切ですと出ています。はい、じゃあ2番の方へのアドバイス。2枚出ましたね。はい、いきます。はい、オープニングハートが出てますね。とコミュニケーションが出てるので、やっぱり恋愛のことで今週は嬉しいことがあるんじゃないかなというふうに出ました。そしてあなたの方から心を広げることも大切だし、もし何らかの出会いも含めていろいろなものがあったら、あなたの方から声を例えばかけたりとか、かけられた時もすごくにこやかに受け入れてあげるっていうこととかをすると、とてもいいコミュニケーションが生まれて、そこから何かがつながっていくような感じがしましたね。これだけいい日が出ているので、どうぞ2番の方も素敵な16日にしてください。はい、じゃあ3番の方見ていきたいと思います。はい、まずあなたのカードはここにあります。そしてあの人のカードはここです。なんか距離はあるんですよ、お二人。距離はあるんだけれども、なんかいい感じがするんだけどな。というのも、あなたの横にハート、右は未来を表すんですけれどもハート、その次が家が出てるんですよね。なので一緒に暮らすとか、結婚を視野に入れているとか、そうなってくるんじゃないかなと。そしてこの家はあの人が願っていることなんですよね。太陽と家が出てるので、あなたと一緒になりたいとか、なんかやっぱりそういう気持ちなんじゃないかな。なので今お二人が何らかの障害とかが
あるかもしれないんだけど、とはいえね、そんなにこの中心、そんなに悪いカード出てないんですよね。だからこうお互い両思いだし、これからなんかもうお互いの気持ちがこう同じベクトルを向いているというか、間違ってたらすいません同じ方向を向いているので、いや大丈夫だよね3番の方というふうに思っています。良さそうだな。はい。そして、あなたのね3番の方の今の状況を見てると、精神的にもすごく落ち着いてますし、このなんか約束を叶えたいとか、あの人と付き合いたいとか、結婚したいとか、そういう気持ちが出てきているのかなと。そして赤ちゃんも一緒に授かったりとか、将来授かったら嬉しいなっていう、そういうことが、出てきている。そしてあの人はっていうと、まあ見事なぐらいに、結婚願望が高まってきたりとか、こう将来のことを考えているよなっていうことが出ているような気がしました。で、この2週間の流れなんですけれども、これはですね、フォックス、ワンちゃん、ヘビが出てきてるので、ちょっと人間関係は少し要注意かな。特にライバルとか女友達っていうところで、こう表と裏の顔があるとか、そういう部分があるかもしれないので、この2週間に限ってはこう上手に距離を取っていく方がいいかなというふうに思っています。そして後半になると、あなた自身が旅行とか、でもお墓参り行かれた方多いと思うんですけれども、なんかね、ご先祖様に呼ばれたりとかする可能性とかもあるかもしれない。なんかね、旅行も楽しめそうですということが出ており、そしてこの2週間のまとめでは、棺桶、ライダー、ユリ、山が出ているので、まず今までこう止まっていた連絡、いわゆる音信不通とか、そういう人が復活になっていきそうなんですよね。そして時間はかかるかもしれないけれども、なんかこういい方向に行く、頑張って山を乗り越えれるとか、そういうことが出てる。あとね、3番の方、なんか私ご両親のことがちょっと気になるんですよ。なので帰ったばっかりですっていう方とかもいらっしゃるかもしれないんですけれども、一本こう連絡をしてあげたりとか、そういうことをおすすめしたいです。じゃあまずは今週の恋愛のことから見ていくとやっぱりいいんですよ。もうなんかね、すごく愛がこうすごく近くにあるとか、なんかとても幸せな状況になっていくとか、愛し愛されるっていうことが出ているので、私は安心して見守ることができます。なんかときめきがあったりとか、なんかお互いに好意があるとか、そういうことが出ています。もし年齢差がある人だったとしても、なんかもう問題がないと、そういうふうに出ていますね。そして、お仕事のこと、もしあなたが自分で仕事をしているという方がいるのであれば、はい、ちょっと今カードを探しています。どこだちょっと待ってくださいね。カードが見つからない。あった、ごめんなさい、失礼しました。はい、まずご自分で仕事をされている方は、もうなんかこうあなたの強力なファンとか、なんかこうね、太いスポンサーとかがいるっていう風に出ていて、であなた自身はまたこうなんか次の一手を
考えているような、そういう感じがしています。そしてまたあなたのコミュニティがどんどん広がっていくとか、なんかたくさんの人が来てくれるとか、いい口コミがあると出ているので、お仕事面は好調かと思ってます。そして、会社員の方はどうかということを見ていくと、はい、会社員の方、怒りのカードを探しています。ありました。はい、まずはちょっと疲れてますね。なんて言うんでしょう、こう噂話とかも含めてなんですけれども、なんかそういうことに疲れてしまったりとか、うまく意思疎通がいかなかったりとか、そういう感じであなた自身の心とか体が疲労していると出ていて、それが今もなんかちょっと引き続きあなた自身の疲れが溜まって、うまく睡眠が取れなかったりとかで、免疫力がちょっと落ちてるかなっていう風に出ています。で、無理せずに休むっていうこともいいのかな。あとあなた自身がもっと自分の、スキルをアップしたいっていうことで、なんか頑張りたいとか、再び頑張りたいというのが出ているので、そういうことに目を向けてみるのもいいかもしれません。そして金運です。さて今度はお魚、はい、金運なんですけれども、ここ過去のカードを見ていると、思いがけずお金を使ってしまったっていうカードが出ています。でもこれからの流れはとても黒字です。黒字で何らかのプレゼントをもらえたりとか、例えばなんかね、おごってもらえたりとか、そういうこともあるみたいです。そして思いがけぬところから、例えばプレゼントが当たったりとか、宝くじが当たったりとか、遺産が当たったりとか、なんかそういう国からの援助とか、なんかそういうのとかも入ってきそうなので、これからの2週間は非常に黒字傾向というふうに出ています。そして赤ちゃんのことなんですけれども、コウノトリのカードと子供のカードがとてもあなたの近くにいます。なんか訳あってご主人と少し今すれ違いの生活になっている方がいたとしても、なんかご主人はとても家庭を大切に愛してくれていますし、そしてあなた自身もご主人への愛情とか、お子さん赤ちゃんへの愛情がしっかり出ているので、私は非常に良さそうな気がしますけどね。なんかこの2週間でも十二分に可能性があるのかなっていうふうに出ています。なんか気になるところも正直ないんですよ。精神的にもすごく穏やかでゆったりと待っているっていう感じがするし、もしかするとね、自然妊娠、そういう可能性もすごくあるような感じです。じゃあ今から16日間の流れ見ていきたいと思います。はい、3番の方、ルノルマンカードとタロットカードで16日間の流れを出しています。まず、ブルーで書いてある日がプラスの日なんですけれども、まずプラスの日からお伝えします。8月の24日木曜日、人間関係ものすごくいいです。とにかく人に会うことをおすすめしたいです。そして8月の26日土曜日、買い物大吉、思いっきりおしゃれを楽しんでいただきたいなと思います。飲み会も楽しいと思います。そして27日曜日、この日は素敵な出会いとか嬉しい連絡やお誘いがありそうです。そして8月の28日日曜日、これはタワーと星が出ています。願いが叶う一日になりそうです。そして8月の30日はハートとワンドの3が出ていますので、
恋愛面で嬉しいことがある予感です。そして8月31日、ルノルマンの太陽とワンドのクイーンが出ています。あなた自身が積極的にアクティブに行くことで大幸運を勝ち取ることができる超大吉の日です。9月の1日、引き続きルノルマンの月とワンドの6が出ていますので、1日2日は積極的に行きましょう。太陽と月が出ていて本当に素晴らしいです。そして飛んで9月の5日、熊と世界が出ています。強力なバックアップとか、上司が味方をしてくれるとか、そういう援護援助、そういうものが考えられそうです。そして、9月の7日も人間関係がとてもいいと出ているので、ぜひ楽しんでみてください。そして気をつけてねっていう日、まず、一番気になるのが8月の25日。この日はとにかく金銭的なこと、うまい話、ライバルがいる人、すべてに要注意。これが8月の25日です。そして8月の29日はあなたのカードとソードの10が出ているので、精神的に疲れてしまう一日になるかもしれません。そして9月の1日と2日が雲とネズミ、カップのキングとカップのエースが出ているので、恋愛面がやや不安定になったりとか、心配事などが起こるかもしれません。そして書いてないんですけれども、9月のちょっと待ってくださいね。9月の失礼しました。ちょっと今訂正をします。これが9月の2とこれが3か。この恋愛面で不安定になりそうなのが9月の2、3です。失礼しました。これお気をつけください。そして書いてない日も説明していきます。8月の23日なんですけれども、少しずついい方向に行くっていう変化が始まる日になりそうです。なので、どんな変化が起こるんだろうとか楽しみにしてていいかなと思ってます。そして9月の4日なんですけれども、どう言えばいいかな、欲しいっていうものがすごくあるかもしれないんだけれども、今度9月の4日は欲張りすぎないでねって感じです。あとは9月の6日は自分の方向性、自分の人生においてもう一回立ち止まって考えてみてもいいかもしれないという、そういう感じになっています。じゃあ、あなたへのアドバイス。はい、じゃあこの2枚が3番の方へのアドバイスです。はい、オープニングとプレイフルネスが出ています。この2週間すごくいい出会いとかもありそうだし、いろんな出会いに対して積極的に行ってほしいなっていうカードが出ています。で、このカード2枚のカードっていうのがとにかく思いっきり楽しむって感じなんですよ、全てにおいて。そうすることによってあなたの運勢をもっともっといい方向に引き寄せられるのかなっていうことも出ているような感じがしました。ぜひ心を広げて人間関係そしていろいろな飲み会とかアクティビティも楽しんでみてください。はい、これが3番の方へのメッセージです。